つもご視聴いただきありがとうございます。今回は10月のボディカラーの発表会ですよ。今回も視聴者様から寄せられた力作の数々をお楽しみください。まずは私が塗ったマッチ棒ネズミです。背景にはこの本に登場するマッチ棒ネズミのお友達を書き加えました。使用した画材の紹介です。Amazon 出版の本は色鉛筆で塗るのが好きではないので、アルコールマーカーをメインで使用することが多いです。コットンママさんのマッチ棒ネズミです。全体的に渋い、落ち着いた色合いで、深い秋の夜の雰囲気がよく出てますね。コットンママさんの使用した画材です。ファーバーカステルなパステル色鉛筆をメインで着色されていて、背景は水溶性の鉛筆で描かれています。霧の夜の森に漂うゴーストちゃん。コットンママさんの素敵なオリジナルの背景ですね。パステル色鉛筆は扱いにくかったそうです。とは言っても、コットンママさんの苦心の成果で、色鉛筆とは一味違う、パステル色鉛筆の独特の質感が表現されています。コットンママさん、素敵な作品をありがとうございます。ルナさんのマッチ棒ネズミです。ルナさんはカリスマカラー色鉛筆を使用しています。背景のゴーストちゃんは水彩毛筆で描かれています。ルナさんはカリグラフィーを習われているそうで、ハロウィーンとオクトーバーの文字に注目してみてください。イタリック車体とかぼちゃが融合していて、とってもおしゃれなロゴですよね。塗り絵にカリグラフィーを足すのって新しいアレンジの仕方でかっこいいですね。ルナさん、素晴らしい作品をありがとうございました。ポキポキさんのマッチ棒ネズミです。ベースをアルコールマーカーで塗ってからアーテックスの色鉛筆で仕上げられています。背景はダイソーのアクリル絵の具の黒とゴールドのアクリルマーカーで描かれたクモの巣がおしゃれですね。ポキポキさんは最初はあえてハロウィンの定番カラーを避けて仮塗りした末に納得できなくて定番カラーの黒、オレンジ、紫に塗ったそうです。いろいろ試行錯誤するのも塗り絵の楽しみの一つですよね。ポキポキさん、素敵な作品をありがとうございます。スノーバードさんのマッチ棒ネズミです。背景はサインペンでかぼちゃのお家や葉っぱを加筆されています。スノーバードさんが加筆した背景がオリジナルのイラストとすっかり馴染んでいて、言われなかったら気がつかないですよね。もっと葉っぱを追加すればよかったとのことですが、十分に素敵な背景です。アルコールマーカーとプリズマカラー色鉛筆で色塗りしたそうです。ハロウィンパーティーを心待ちにしているウキウキしたマッチ棒ネズミの雰囲気がよく伝わってきますね。スノーバードさん、素晴らしい作品を
ありがとうございました。ローラさんのナッチ棒ネズミです。ローラさんはアクリルマーカーと色鉛筆とポスカを使用しています。オリジナルな背景を描くのに相当頑張ったとか。お墓で愉快なハロウィンナイトの始まりです。メールのやり取りの中で知ったのですが、ローラさんと私はなんと誕生日が同じでした。年は親子ほど違いますけどね。年齢の壁を越えて一緒に楽しめるのが塗り絵のいいところですね。お誕生日おめでとうローラさん。そして素敵な作品をありがとうございました。ピースさんのナッチ棒ネズミです。ピースさんによると、こちらの塗り絵本の雰囲気はクーピーのふんわかした塗り心地に合うかと思い、クーピー絞りで塗ることに決めました。可愛いながらもハロウィンらしさを出せるように頑張りました。だそうです。確かに、クーピーの質感は、ナッチ棒ネズミの素朴な雰囲気にぴったりですね。背景の黒色は、時間がなくて、デジタル処理だそうです。ピースさんは、私と同郷の方ですって。マジーカラーで、視聴者様と親睦が深められて嬉しいです。ピースさん、焦げな力作、だんだんなぁ。また、来てごしないよ。花さんの、ナッチ棒ネズミです。花さんは、水彩スティックという、クーピーみたいな水彩色鉛筆と、油性色鉛筆を使用されています。よく見ると、ハロウィン柄の、マステが貼ってありますね。ナッチ棒ネズミが飾った葉っぱのデコレーションと、マステがよく馴染んでいます。花さんによると、秋のほっかりした空気感を出せていたら、嬉しいです。チーズ色の壁がお気に入りです。ということです。優しくって、美味しそうな色合いで、ほっかり感すごく出てますよ。花さん、素敵な作品をありがとうございました。お次は、2つ目のページ、ぬいぐるみたちの真夜中のお茶会の作品を紹介しますよ。まずは、私が塗ったページです。自分が選んだページですが、塗ってみたら、難しかったです。おもちゃだけど、ちょっと大人っぽい雰囲気の仕上がりを目指しましたが、物が多くて、色のバランスを考えるのに苦戦しました。メインの色を塗り終わると、全体的にボケた感じだったので、引き締めたくて、背景を黒にして、テッカーフラッグ柄の床を描き足しました。ベースカラーをインクテンスで塗ってから、氷色鉛筆で陰影を加えています。水玉模様はドットペンを使用。クレタケの水性マーカーのグレーで影を描いています。ベビーピンキーさんのページです。ホルベインと氷色鉛筆で塗ってあります。背景はパステルを薄く散らしてあります。背景の7つの丸模様は虹色にしようか迷った末に黄色に塗ったそうです。私の独断ですが、ベビーピンキーさんの塗り絵はなんとなく昭和のおもちゃの香りがします。色合いがレトロな雰囲気で素敵ですね。ベビーピンキーさん、素晴らしい作品をありがとうございました。コットンママさんのページです。使用された画材は、プリズマカラー色鉛筆、スタンプインク、ポスカ、油性マーカーです。コットンママさんによると、全体的に暗くなった背景色が反省点だそうですが、本のタイトル、
真夜中のお茶会の雰囲気に合っていると思います。おもちゃのごちゃごちゃした絵の配色に、何色までなら、くどく感じないか悩んだそうです。私と同じ悩みで苦心されたんですね。そんな思いを共有できるのも、おじいカラーのいいところだと思います。コットンママさん、素敵な作品ありがとうございました。ルナさんのページです。今回は、トンボの色付け色鉛筆しか使わないというこだわりで塗ってあります。ルナさんによると、初めて使う色鉛筆で力を入れると綺麗に塗れず、優しく何回も重ねて色を作っていくのに時間がかかりました。肩に力が入って、めっちゃ肩コリコリになりました。だそうです。もう少しはっきりしたかったのですが、濃くできなくて、ぼやけた感じになったかなとおっしゃっていますが、すごく優しい色合いで素敵な仕上がりだと思います。ルナさん、素晴らしい作品をありがとうございました。肩こりにはアリナミン、メディカルゴールド、おすすめです。水田さんのページです。色塗りに使用したのは、クムの色鉛筆とラメのボールペン。背景はスタンプインクで塗ってあります。濃淡がつけれず、結局ベタ塗りになったとのことですが、ベタ塗りでもこんなに可愛く仕上げられるってことですよね。よく見ると、本の表紙や画用紙にはマステがカットして貼られています。使えず残っていたハロウィンのシールをところどころに貼ったそうですが、とてもいいアイデアですね。背景の上部に貼ってある雲のマステは汚れ隠しだそうですが、良いアクセントになっています。水田さん、素敵な作品をありがとうございました。ポキポキさんのページです。使用したのは、セリアやオフプの水性マーカーとアーテックス色鉛筆。背景はインクテンスと水性クレヨンで塗ってあります。コンセプトは真夜中の子供部屋のイメージです。メインのモチーフはカラフルですが、背景が黒だとうるさくならずに色を引き立ちますね。暗さの中にほのかに蛍光発色しているように塗りたかったけど、狙ったような効果が出せなくて残念だとか。でも、このままでもとっても幻想的ですよ。ポキポキさん、素晴らしい作品をありがとうございました。あきさんのページです。使用画材は、トンボ色鉛筆、ホルベイン色鉛筆、ダーウェンとカラーソフト色鉛筆です。あきさんによると、秋らしく赤をメインの配色にしました。可愛い感じにはなったけど、秋らしくはないですね。でも、明るく塗れて満足です。だそうです。メインのモチーフは暖色で、背景は寒色で、メリハリのある配色ですね。紙の白い部分が残る塗り方は、いかにも色鉛筆らしさがあって、素朴な魅力があると思います。あきさん、素敵な作品をありがとうございました。ぽちゃまるさんのページです。ぽちゃまるさんは、水彩紙にプリントアウトして、ファーバーカステルのアルブレヒト・ズーラー水彩色鉛筆で塗っています。この水彩色鉛筆は、発色が鮮やかで、楽しく塗れました。とのことです。この本は、水性画材に向いた紙質ですが、水彩色鉛筆を使用するときは、ぽちゃまるさんのように、水彩紙を使用すると、もっと塗りやすく、色が鮮やかに仕上がると思います。カラフルで、温かい雰囲気の仕上がりで素敵です。ぬいぐるみの顔を、キメラ配色に塗るのもいいアイデアですね。ぽちゃまるさん、素晴らしい作品をありがとうございました。ピースさんのページです。ピースさんは、三菱色鉛筆880シリーズと880パッチシリーズ、
と氷色鉛筆を使用しています。三菱も氷も淡い色がある程度入っている色鉛筆なので、ぬいぐるみの可愛さ、カラフルさを表現できたと思っていました。ピースさんがおっしゃる通り、ふんわりした綿菓子みたいな可愛らしい色合いですね。塗り絵や色鉛筆は大好きなのですが、どちらかといえば、人の作品を見て楽しむことが多く、今回の機会がなければ、また、しばらく塗り絵をしていなかったと思います。とコメントいただき、マジーカラーを企画して本当に良かったと思いました。ピースさん、素敵な作品をありがとうございました。小杖さんのページです。使用されているのは、プリズマカラー色鉛筆とホルベイ色鉛筆です。ぬいぐるみたちが主役なので、可愛らしい色合いを目指しましたと、小杖さんがおっしゃる通り、とても愛らしい雰囲気ですね。クリーム色や卵色を中心に、優しい色でまとめられていて、子供部屋にぴったりの色合いです。パステルカラーが主役ですが、はっきりした赤と青の色がアクセントになっていて、甘口すぎない仕上がりになっていると思います。小杖さん、素晴らしい作品をありがとうございました。大五郎さんのページです。使用されている画材は、ファーバーカステルのポリクロマス色鉛筆と、三菱シグヌのゴールドとシルバーのゲルペンと、札筆です。大五郎さんのコメントです。配色がなかなか決められませんでした。あれこれ悩んで、何度か塗り直した箇所は、うまく色が乗らなくなってしまいました。とのことですが、出来上がった作品は、そんな苦労をちっとも感じさせませんね。とても清涼感のある、爽やかな色合いに、惚れ惚れします。丁寧に描かれた、積み木の木目も、すごい。大五郎さん、素敵な作品をありがとうございました。ゆうちゃんさんのページです。使用画材は、色鉛筆は、アーテックス、ユニカラー、ブルートフナー、ホルベイン。ペン類は、シグノの白と金、クレタケのリアルブラッシュです。背景は、オフプのソフトパステルが使われています。ゆうちゃんさんは、うさぎさんに加筆したハート模様がお気に入りポイントだそうです。私が感じた、ゆうちゃんさんの持ち味は、パキッとした印象の配色です。塗っているのは、おもちゃなのだけど、都会的でおしゃれな雰囲気ですね。ゆうちゃんさん、素晴らしい作品をありがとうございました。ライチーさんのページです。使用されている画材は、ホルベイン色鉛筆12色セットと氷色鉛筆です。ライチーさんのコメントです。ホルベイン色鉛筆と氷色鉛筆は、塗り心地が全然違うのが面白かったです。普段は、くっきりはっきりな色味で塗ることが多いのですが、今回は、パステルカラーの使い方を学ぶいい機会になりました。私の経験では、パステルカラーだけでまとめるって、相当難しいと思いますが、ライチーさんは、美しく仕上げていらっしゃって、素晴らしいですね。ライチーさん、素敵な作品をありがとうございました。10月のバジーカラーはいかがでしたか？お互いに参考になったり、インスパイアされたのではないでしょうか。前回よりも参加者が増えて、ますます楽しくなりました。ぜひ、あなたもバジーカラーに参加してくださいね。インスタなどでも、すでに告知済みですが、11月末日締め切りのバジーカラーのお知らせです。2冊あるので、お好きな方をお選びください。
松田健さんの塗り絵のページは、無料ダウンロードできるサイトがあるので、本を持っていない方でも参加していただけます。詳しくは概要欄をご覧ください。バジーカラーは、出来の優劣を競うものではないので、気楽に参加してくださいね。皆さんの作品を、心よりお待ちしております。ご視聴ありがとうございました。